にょん。メイクのコツはアンチエイジングって一言だと思ってない？18歳過ぎたらみんな老けてるからね。韓国コスメライターのチタです。ちょっと挑発的なオープニングでお送りしたんですけど、今日はじゃん、オリームヤング売上ナンバーワンクリーム1ヶ月使ってみたの動画をお送りしたいと思います。というのも、この動画皆さん見覚えありますか？オリムヤング爆買いの動画で紹介したタンタンクリームって言われるものですね。4つ私があの爆買いしてたやつです。あれを実際1ヶ月ですね、しっかり毎日愛用してみました。実際に使ってみた結果を皆さんとシェアしていきたいと思います。まずはこのクリームがどういうものなのかっていう詳細をちょっとお伝えしていきますね。こいつはマイヤヒールボのリフティングクリームっていうクリームです。なんでタンタンクリームって呼ばれてるかっていうと、中にタンタンバイオームっていうマイヤヒールボが発見した独自成分が入ってることからタンタンクリームって付けられました。名前かわいいよね。なんかパンダ連想する名前。このタンタンバイオームっていうのがどういうのかっていうと、肌のバリア機能を強化してくれるのと、肌のね、弾力がアップする成分だそうです。他にもいろいろペプチドコンプレックスとか、いろんな成分が入っていて、どれも丈夫な肌をこう作るためにハリと弾力を与えるような成分っていうのがたくさん含まれているクリームです。で、その中でもこのシリーズっていっぱいあるんですけど、リフティングクリームはもちろんリフティング効果が高いとして人気のクリームです。リフティングクリームとは頬がねこう上がるわけではなくって、ハリがねこう出る、顔がこうキュッとするっていうイメージでリフティングクリームっていう風に名付けられています。これが一応アンチエイジング用のクリームなんですけど、私ちょっと一個アンチエイジングに関する持論があって、これをみんなの前でもう声を大にして発表したいんですけど、アンチエイジングって、私今自社誤入したら30ぐらいのね20代後半なんですけど、まだちょっと関係ないかなっていう気がしてる方ねいっぱいいると思うんですよ。でもお肌って一番いい状態なのって18歳から20歳ぐらいで、そこからあとはもうどんどん硬化していくんですね。アンチエイジングクリームっていうのはあくまでも予防をねするためのクリームであって、一度肌がもうヨボヨボだよとか、もう乾燥だよ、シワすごいよっていうのを20代30代の頃の肌に戻してあげるよっていうクリームではないんですよ。そんなね万能薬はこの世には存在しないんですよ。ニキビのやつもそう、ニキビに効果あるよって、あれあくまでもニキビを使わないための予防の効果があるよっていうもので、一度できてニキビを全くレスにしてあげるよみたいな、そんなすごい効果はないんですよ。なのでちゃんとね、そのねアンチエイジングクリームっていうのもどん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 こう若いうちから使っていった方がいいと個人的には思っていて、なので今回もねオリーブヤングの売り上げナンバーワンなのはもちろんアンチエイジング部門とかで結構受賞してるんですよ。なので実際にこれは早めにアンチエイジングもやってみたいなと思って購入しました。実際に中のテクスチャーを見ていきましょう。リフティングクリームとかアンチエイジングクリームって言われるとこってり油っぽくて重たいイメージありませんか？そのイメージをこいつは覆します。こんな感じで中は若干紫、いやベージュかな、なんかちょっと軟膏っぽい感じのこういったね透明ではない軟膏みたいなクリームです。最初ね見た感じはちょっと重そうだなっていう感じがするんですけど、広げていくとどんどん肌に馴染んでいくのと、どんどんね肌がこいつをねスライムみたいな感じからこう物をこうどんどん吸収していく、あのスライムビーズとかさスポンジとかをこうどんどんラメとか巻き込んでいくあれみたいな感じで肌にぐんぐん入っていく感じがすごいわかります。伸ばしていくとベタつきとかそんなにないクリームです。全くないって言ったら嘘つきになるからあるよあるけど、ベタベタするやばいとか某 CM のキュッてやった時にベタベタベタってくっつく CM あるじゃんいやディスってないからねあれみたいなベタつき感はこいつにはないです。どちらかというと肌にぐんぐん吸い込まれてってベタつき感がないっていう感じで、あんまり重たくないのと、めっちゃいい匂いするんですよこれ。高島屋とか化粧品カウンターの匂いって言えばいいのかな、はい、いい匂いがします。要するにこれをね結構私はマッサージしながらとかね使ってます。伸びが結構いいのでマッサージ用としても使えちゃうようなクリームです。肌がしっとりもちっとするっていうかふっくらする感じがします。実際にね1ヶ月私が使ってみての感想なんですけど、正直めっちゃ正直だよ本当に。ネタとかじゃなくてもう普通にね自分の感想を語らせてもらうとマジでいいめちゃくちゃ良いこいつ。ストック読んで今不安
ストック4つもあるのに不安なんだよ。こんなことある？超不安。なんかこの間オリーブヤングに買い足しに行ってきました。あと人に配ろうと思って人に布教したくなるぐらい良かったんですよ。で親戚のねお姉ちゃんおばちゃんがね、ハイフとか美容針とかいいのみたいな質問してきたから、これ一回使ってほしいなって、他人におすすめしてプレゼントしたくなるぐらい良かったです。で買っておばちゃんにプレゼントしたんですけど、ってぐらいめちゃくちゃいいです。何が良かったのかっていうのをポイントちょっと2つに絞ってお話ししますね。1つ目、ふっくら質感最高。もちろんね、今までいろんなスキンケア使ってきて、保湿がめっちゃいいやつとか、オイリーで使った後にもツヤ感が出るやつとか、いろんなタイプ使ってきたんですけど、マジで新食感、食感の食は触るの方の食だ、新食感でした。で何が新食感だったかっていうと、イメージ的にはいつもだとクリームこう塗って保湿されて、その水分がお肌に入ってなんかこうペタペタするというか、ジッとするなっていう感覚は今まであったんですけど、こいつの場合はふっくらするんですよ。ふっくらで、これ使わないとマジで分かんないから、これを語源化するのを超難しいんですけど、イメージとしては今まではカサカサなスポンジ、まだ水を含んでないスポンジ、あのスポンジに上からクリーム塗ってる感じだったんですよ。吸収されてもちろんもちっとするけど一時的なもんみたいな。でもこれを使うことによってまるで水を含んだスポンジかのような、あのふっくら感が出せるんですよ。めっちゃ感動する。そのふっくら感が、うわ、リフティングクリームってこういうことかと思って、なんか自分の中で驚きました。あ、こういう風な効果が出るスキンケアがあるのかと思って、実際にふっくらするっていうのは別に顔がねむくんでるわけじゃなくて、張りが出るんですよ。指とかで触った時の返しがあるというか、ファンデーションとか塗った時にもなんかどことなく肌が若く見える。皆さん高校生の時の写真とか見てくださいよ。多分張りあるよね。まさにあれみたいな、あの時みたいな肌感がなんかちょっと復活する感じがします。一応ねシワとかには効果はないんですけど、あの内側から出るジューシー感みたいなのがこいつでは取り戻すことができちゃいます。めちゃくちゃ感動した。二つ目に、なのにベタつかないっていうのがかなりポイントです。私はこれをメイク前にマッサージするときに使うんですけど、メイク前に使うスキンケアだと結構その後使うファンデーションがよれたりとか、こう分離したりとかするときが多々あるんですが、こいつはベタつかないので、この後もうそのまま寝たってベタつかずに、こうあんま嫌悪感なく使えるし、その上からメイクしたって次のやつがこう合わないとか相性が特になくて、万能的にね使えるクリームとなってます。私自身もベタベタするのと髪長いじゃないですか、こうヘタヘタくっつく感じのクリームめちゃくちゃ嫌いなんですよ。でもそんな感じが本当になくて良かったです。今回はこいつをひたすら褒めまくって終わっちゃったんですけど、レビューするからいいことも悪いことも伝えたいなって思って、あ、悪いこと1個あった。悪いことはちょっと高いよ4200円ぐらいするので。でもね、4200円の価値がこいつにはちゃんとあるんだな、これが。ということで、こいつの悪口が見当たりませんでした。超良かった。ということで、こいつを1ヶ月、こいつって言っちゃダメだね。バイオヒールモのリフティングクリームを1ヶ月使ってみた感想としては、肌がマジで内側からふっくらする。なのにベタつかない。っていう部分が、私の中での推しポイントでした。このクリームを買うか買わないか迷ってる方いたら、ふっくら感を味わうためにぜひ買ってみてほしいです。みんなに買ってプレゼントしてね、配っちゃうぐらいお気に入りのクリームに仲間入りしました。こいつが多分2021年ベストスキンケアには必ず入りますね。ってぐらいおすすめクリームのご紹介でした。ぜひね、なんか、このクリームもね、レビュー聞きたいなとかあったらね、どんどん1ヶ月でリアルレビューしていくので、ぜひぜひコメント欄の方でお待ちしてます。今回の動画が面白かった、参考になったなって方は、チャンネル登録と高評価のほどよろしくお願いします。毎日更新してますので、ぜひぜひ布教のほどもお願いしますね。ではまた明日の動画でお会いしましょう。アンニョン。